昨シーズン柳田は平良に対しては2三振1フォアボール、うわぁ158キロ、150、いくピッチャー、うおぉちょっといいですよ、お、ボールボーイなるほど、素晴らしいです。これは高岸完全に、はい、やれべき、これは完全でしたね。ティモンディのベースボール TV、 ティモンディのベースボール TV ということで、2021年のシーズンが開幕しました。はい、楽しいですね。なかなかまだ序盤ですけど、もうドラマあり、感動あり。今一個パッてあげるんですよ、どれが。いや、全部ファインプレーでしたね。全部ファインプレー、毎球がファインプレーでした。一球一球エキサイトしてますよ。人生楽しそうで何言われてるけども、我々あのパリーグ応援団として、そうです、パリーグ TV さんとコラボさせていただいてるので、はい、この盛り上がったダイジェストっていうのをですね、バリバリ使わせていただけるということで、はい、この映像を、これはもう流すに流しまくって、ちょっとパリーグの良さをこうみんなに伝えていこ う、 視聴者さんも見たいだろうからね。だからまあ俺らがせっかく見るんだから、うん、まあ、みんなができるようなこととか、野球の技術がなくてもこれ素敵だっていう思うようなところをちょっとピックアップしていかない。ピンときてない。そうですね、はい、どういい、例えばなんかグラウンドにゴミ落ちたら拾うとか。あ、素晴らしい、大事じゃない。これは野球できない、やったことない人でもできる。あ、なるほど、まあ、経験者じゃなくてもできる。でそこのピックアップするところを、まあ、バーンって出したいわけよ、うん、ただなんかあったかい熱い感じのやつはもうちょっと使われてるから違う言葉でいきましょう。はい、じゃあ、やれべきニュアンスはもう一緒ですけどもやれべきラクテンね、初球から行ってレフトです。あ、開幕の先頭打者だ。うーん、初球のやつ。いや、マジで辰巳選手調子めちゃくちゃいいからね。この一発が今の楽天を、ね、勢いづかしてるからね。一発を放ちました。ました。いやー、さ、いや、これで入るんだから。このフォームよく見るな。寿司出してくれるのかな今回も。あ、白井コーチ、白井コーチが解説で聞いたよね、教えた、そう、僕が教えたんですよってね、寿司連れてって、うん、毎回何握ってんのか分かんないけどねあ、でもサイズ的にアジぐらいをやってるね。そうね、イワシアジのサイズだね。青魚だないつもやってんの多分柳田選手聞いた。うわー、昔だったらさ、今のフォームであんな飛ぶって思わないよね。教えられないもん。平井投手もね、笑っちゃうよな。来た、うわー、完璧。いや、これ確かさ、初安打みたいなんじゃなかったっけ。で、西武ってなんでこういうパワーバッターが定期的に出てくるんだろうね。思い切っていきたいところ。太田選手ほんとすごいよ。うわぁ、入るね。あ、後輩、打球はセンター来ました、中川選手。うわぁ、いや、マジで中川選手バッティングいいよね。いい、まあ、宇宙か逆方向がね、すごい得意なバッター。 PL 学園のラストの選手なので、はい、ここで上沢投手ね、奥さんが田中みな実さんのことめちゃくちゃ好きなのね撮ってたもんね、スタジオでね。うわー、浮き上がってんね。ハイボールは結構最近やっぱ取り入れてるよな。そうそう、去年あたりからね、トレンドになって、またこれもメジャーからのね。うわー、
すげえ、俺小学生の時からバチバチ活躍してたからね。フォーム真似してた。ピッチングとこの球速の差もありました。早かった。うわ、出どころ見えないんだろうなこれ。いや、だんだんやっぱさ、対策取られてくるから、普通1年目って結構しんどくなるじゃん。まだ感じないからね。全然抑えてる。そのうちシェイクとか投げないかな、大学の頃。小宮監督から教えてもらったシェイク。あ、旺盛の。うわー、ギリギリだな。あの近藤選手を見逃し三振にって、本当いかついよな。球速、本当50後半とか感じるんだろうね。角度もあるし、ボールも見づらいし。うわー、時代は、今のは全然出どころ見えないもん。審判も元気よく言ってたもんな、他のより。昨シーズン柳田は平良に対しては2三振1フォアボール。うわー、158キロ150、笑ってるもんな柳田選手。ちょっとこちらのボールは本当にどうか、ちょっとカット気味で軸がちょっとね、うん、浮いてくるんだろうね、内に。左バッターは、うわー、もうセカンド審判もめちゃくちゃ見てるもんな、まっすぐ。だった、普通の距離より近いもん、距離見えて。試合と無視してましたね。試合無視してめちゃくちゃ近くから見てたよ今。より近くで感じようとしてた。うわー、いかつい。おお、いく、すげえな。球速150キロぐらい出てないか、出てたと思うよ。測ってほしいね。いや、ほんと若干小判なんだ。 0.1 秒2秒の世界。うわー、ナイスキャッチ。強い、ちょっと、おー、飛んだー、今なんだ今の。投げる前見てなかったよ今、ファースト。ダイソー選手だもん、グルーンって。多分、一塁見てなかったもんな。こんなプレー連続で見させられるとちょっと感情ぐちゃぐちゃになるね。すごっ、倒したね。ナイスバッティング。うわーナイスキャッチ、今の取る藤原選手。あー、うわー、ギリギリね、もう全開の伸びのこのピンチをちょうどだね。人の字になったもん、空中で。空中で人の文字ができた今。引っ張って一塁の一回、え、いくピッチャー。おおおおお、今のカバーはいけないな。しかも早球もドンピシャ。目標物がないから投げづらいんだよね。ほんと信頼し合っていくしかね。あー、もうこれは、うおーい、東京フレンドパークみたいになってたもん今。ねえ、つきそうね。うわー、いい出し、いいバッティングだ。うわー、すごいな、後ろ向き。迷いだ、うわー、うわー、まさにね、ダイビングというか宙に浮いて補給してますから、ね、うわー、すげーな。ツーアウトランナー二塁です。みんなが点、さあライトに抜けていく。いい走塁。おお、際どいね。ちゃんといい走塁。お、ボールボーイ。なるほど、素晴らしいですね。あ、これは見てなかった。いいね、わ、これは、これは高岸完全に。はい。やれべき。これは完全でしたね。ツーアウト満塁、野村です。初球打ち、今度は源田。落ち着いて一塁、はい、3球スリーアウト。さすがに2回はバットね、相手チームのバット、これ偉い、素晴らしい紳士ですね。スポーツファンシップですよこれが。これ相手チームとか関係なくね、うん、できるのがいいよな。やりべき。
いいボールだったけどな。ね、足立選手が今のいいボールだったやつ言ってるのかね。これ心強いからね、一人じゃないんだっていうね。いやいやって、今のストライクでしょと思った時の一言でよかったって。落ち着きますよ。やれだけ足立がすかさずマウンドに行きました。通じ合えるっていうのはいいチームは。内側から打ち上げた、キャッチャーの後ろ、拾ってあげてた。しんし、素晴らしい。一緒になってね、野球でみんなを元気にしてるわけだからね、素晴らしい。やれだけ拾ってあげてた、こういう中村拓。うわー、マーティン本当にいい選手。マーティンは二塁へ向かいます。あ、ヘルメット取れた。マーティンが、あ、いいですね、いいシーンだ。これはいいシーン、優しいな。もうやっぱこういう気遣いはね、野球はいいよね。やれだけというわけで、スーパープレーをまずたくさん見ましたけど、はい、すごいね、超人技だらけでしたね。花火見てるみたいな観客も。そうですよ、湧いてたね。みんなで一つのプレーで盛り上がるって、やっぱ野球観戦って素敵だなと思うね。元気もらえるよ、あんなプレーされたら。どんなプレーがまだまだ待ってるのか、目離せませんよ。そうね、だからこれまあファインプレー、もう本当ナイスバッティングたち、たくさん見てきたけど、まあこれパリーグ TV さんやっぱさすがだなって思ったのは、テレビ中継とは違うカメラの映像を使えるわけじゃない。そこは見れないもんね。今のボールボーイさんとかね、ヘルメット渡すとかも見ないもんね。初めて見た。パリーグ TV さん、だからこそ捉えてる映像たくさんあると思うから、今回みたいにちょっとやれる気で定期的にやっていきましょう、はい、楽しみ。このスポーツマンシップは野球だけじゃなくね、皆さんに届けたいですよ。まあファインプレーもそうですけど、こういうのでちょっと我々野球盛り上げていきましょう。はい、ぜひ高評価とチャンネル登録などよろしくお願いします。みんなならやればできる。